てる？痛いね。真っ暗だな。ガチャン。あったかいね、外。暗くても遊ぶんだ。家ではほとんど映ってないけど。ちょっと電気つくといいね。あ、入るよ。まだ暗いよ。風強いね。あ、
肉の跡だね。ここもそんなにくるんでないね。出てこないか。すごいね、土水吸って。ここから帰れるかな。あれ、何いるかな。久しぶりだな。いいよ、先行って。今日は一緒に行くの？風で閉まっちゃってるね。ちょっと待って。はい。どうぞ。